こんにちは。転売アカデミーフリヒデオです。今日は仕入れの時に使えるアプリですね。Amazon セラーアプリのご紹介です。これ、iPhone のアプリの今紹介ですけど、Android 版もあるんで、これ使った方がいいですね。すごい便利です。まず、Apple Store だとですね、Amazon セラーって検索すると出てきます。ここで入手ボタンをクリックしてください。この AMGN モバイル LLC ってのが Amazon の提供するソフトです。こっちは関係ないですね。で、次にこのソフトでインストールクリックします。インストール終わったら開くをクリックします。この時初めて Apple Store のアプリ入れる方はですね、登録とか必要になりますけど、それがまた分からなかったらご質問ください。で、入手したら、開くをクリックするとですね、このどこのマーケットプレスを使うかは出てきます。まあ、日本で使う方は日本。で、まあ、輸出ですからね、通常このアメリカ合衆国。ここをクリックしてください。で、ログインします。でね、これ見て分かるように、アメリカ、カナダ、メキシコっていうね、3つの市場が使えますんで、1個の Amazon のセラーですね。もしカナダ、メキシコもチェックしたい方は、カナダ、メキシコで、クリックして、同じログインアカウントでログインして使えます。まあ、この辺のやり方もまた分からなかったらご質問してください。で、サインインすると、この通知を送信しますと出てくるんで、OK をクリックしてください。そうするとですね、セラーセンターのトップ画面で、商品を検索するときは、このスキャン&サーチトゥーセルをクリックします。そうすると、カメラへのアクセス許可を求めますので、OK をクリックします。で、商品のね、バーコードを検索すると、このように商品出てきます。もういきなりここにランキング出てます。わかりやすいですね。で、FBA で売ると、3.98ドルと2.98ドル、ね、1ドル手数料ですというのも出てきます。さらに、FBA の最安値も出てきます。これ今までね、買い物するアプリで見てると、切り替えが必要だったんですけど、めちゃくちゃ便利ですね。さらに、ね、このまま出品もできちゃうということです。で、ちなみに、検索して商品が出てこないと、このゼロリゾルトが出てきます。ね、新製品でまだカタログなくて、売れてた商品の新シリーズだった場合は、もう真っ先に売れますんで、これはチャンスですね。で、次に、出品できない商品を検索するとですね、まあ、これちなみに2つバーコードでできちゃうんですけど、1つクリックします。そうするとこういうふうに商品出てきて、このリストリクティッドプロダクトっていうのが出てきます。これは出品できないと、FBA で販売できないという商品です。ちなみにね、この商品は医薬品なんで、まあ、販売できないわけですね。新品だろうが中古だろうが、販売できないです。これもまたわかるっていうのはすごい便利ですね。そんな形で世代用のアプリがいつの間にか出てたと、ね、ちょっとチェック不足でしたけど、出てましたんで、こちらを使って仕入れをしてください。これで仕入れすると、今までより仕入れがはかどりやすいと思います。また使い方等で分かんない場合はですね、この画面どうしましょうかとか、いうことで、お気軽にご相談いただければと思います。以上、転売アカデミー堀秀夫でした。